下まぶたへのこだわりが強いんですが、涙袋に塗るとめっちゃ漏れるアイシャドウ3選紹介していきます。まずはまじゃまじゃのアイシャドウ、一言で言うなら万能ピンクシャドウです。涙袋だけじゃなく上まぶたのベースにも使えるし、濃いめに塗れば単色でも決まります。次はキスのアイシャドウ、自然なきらめきを足したいならこれです。繊細なラメが入っていてよりぷっくり感を演出できるよ。いつもより盛りたい時に使ってます。最後スティックシャドウ、これは不器用さんに超おすすめ。ペンシル型だからなぞるだけで簡単だし、密着力も高くて崩れにくいです。みんなのおすすめ涙袋シャドウも教えてね。